はい、どうも皆さん、こんにちは。カメランイメラン TV のカメランです。よろしくお願いします。以前の動画でウイグルの地図上での場所、山や川、盆地などの話を簡単にしたんですが、今日はもう少し詳しく話していきたいと思います。前の動画の内容気になる方、よかったら一度見てください。このチャンネルではウイグルやウイグル語に関する情報をこれからも配信するので、よかったらチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、ということで早速話していきたいと思います。以前も話したが、ウイグルの面積は日本の4倍ぐらいです。でも遠いから知らない人はまだまだたくさんいます。ウイグル人は少数民族ですと言ったら、テント張って砂漠や森の中で生活するというイメージを持っている人もいました。だから今回画像を使って説明していきたいと思います。はい、今地図で見た通り、ウイグルの周りにいろんな国があり、シルクロードの重要な通路で、位置は非常に重要です。ウイグルには4つの県レベルの都市、5つの地区、5つの自治州、自治区管轄市が10個あります。その中で今日は2、3カ所を紹介したいと思います。まず、ウルムチは世界で最も内陸に一致する都市になっています。ウイグルの首都で政治、文化、経済の中心地で高いビルやおしゃれな街がたくさんある夜景がむちゃくちゃ綺麗な大都市です。少し映像を見てみましょう。次はトルファン。ウルムチから東に183キロにあるトルファンは世界で有名なトルファン盆地の真ん中にある日本でも有名なあの話、孫悟空が活躍する西遊記に出てくるあの燃える山、火焔山。あの火焔山がここのトルファン盆地にあります。夏は最高気温が48度や50度まで上がることがあります。でも日本とは違って乾燥してるから汗かかないで日陰にいたら涼しく感じるだそうです。それにトルファンは私たちの祖先が知恵を生かして作ったすごく涼しくて快適なカーリズと呼ばれる地下水路がたくさんあって、カーリズに入ると夏でも寒いぐらい快適だそうです。僕はウルムチ、クチャ、カシュガルに行ったことがあります。まだトルファンはまだぜひ一度行ってみたいですね。次はカシュガル。カシュガルにはあの有名な礼拝所、エーティガルモスクがあります。あとカシュガルのバザールとかもシルクロードの雰囲気たっぷりのいろんな商品があって見るだけで楽しい。人々も
色鮮やか服着てて明るくて優しいです。次はコレラ、アクス、ホタン、グルジャなどの映像を流すので見てください。地図だけで説明するとなかなか実感がわかんないので、映像を見るとなんか行った気分にも少し慣れてイメージが変わると思います。
はい、こんな感じで他の都市や場所なども説明していくので、ぜひ見てください。はい、今日はこれぐらいにして、次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。ウイグル語で、ホーシ。